こんばんは、カンカンナです。こんばんは、梅沢めぐです。私たちは今、新宿にあるアミューズメントカジノブロー歌舞伎町さんに来ています。わーい、めっちゃ大人っぽい。大人だよね。いや、大人っぽいよ。今日、身長差すごいです ね私ちゃん、あまりないですヒールがあまりなく、あのお洋服をね、自分たちで選んでね、そうそうそう、レンタルしていただきました。レンタルしていただきました。素敵です。いや、めっちゃ似合ってます。本当にめっちゃ似合ってます。あ、よかった。超なんかお姫様、お嬢様って感じがする。マジそんな感じ。あらお互いそうです。お互いそうです。そんなね、感じで。そう、ということで、はい、今回はカジノカジノカジノで、うん、様々なゲームに挑戦したいと思います。はい、それではカジノチャレンジスタート。カンカンナ、梅沢めぐのカンバセーションのクリエイション。それではまずブラックジャックに挑戦していきたいと思います。はい。ブラックジャックはトランプを使用してカードの合計点数が21点を超えないように、プレイヤーがディーラーより高い点数を得ることを目指すゲームです。それでは早速やっていきたいと思います。ディーラーさん、ルール説明よろしくお願いします。お願いします。ルール説明の前に、まずこちらの黒いカードを好きなところに差し込んでしまってください。そうよ。いいんですか。差しな差しな。ここ決まりました。はい、で今入れていただいたところからこちらのトランプを分けて、このシューターなんですけど、こちらの箱の中に入れていきます。これでトランプが出る瞬間が決まったという感じになりますね。運命、決まりました。決めちゃった。こんな軽いの。はい、では準備できましたので、一番最初はちょっとまずデモという形で、はい、はい、ありがとうございます。そうしましたら、まずこちらの丸いところですね、このブローを描いたところ、こちらにチップをかけていただきます。はい、好きな、はい、めちゃくちゃいきます。デモですよね。よし、はい、で、かけていただいたところにそれぞれカードを配ってまいります。ではいきます。でまずプレイヤーさんの方に、2枚ずつカードがあります。でディーラーの側に1枚カード、ここからゲームスタートという感じ。なるほど。で、先ほどもおっしゃってたんですけれども、より、ディーラーとプレイヤーさんの勝負というか、ディーラーさんと、プレイヤーさんでそれぞれより21に近い方が勝ちというゲームになります。はい、で、何をするかというところなんですけれども、まずこちらですね、カウント13人です。はい、絵柄のカードが全部10扱いになりますね。あ、はい、全部一律で。一律で10からジャック、クイーン、キング、全部10カードです。で今こちらが13という状態なんですけども、より21に近づけるためにはもう1枚カードなんですよね。引いたらもうより近づける。はい、ただ10とかのカードを引いてしまうと22とか23とかになってしまう。これじゃあ見て、いけそうだな、引けそうだなって思ったらヒット、もう一枚カードを欲しいよってヒットをつけトントンって2回叩いていただくとヒットで、そのままもし13のままで勝負できそうだなって思ったらステイ、もういらないよっていうことで、はい、ステイっていう形で、で、アクションですけど、プレイヤーさんに選択していただきます。はい、はい、ではまず13つって、こちら13と少々ヒットヒット、いきましょう。ヒットいきます。じゃあディーラーでお願いします。はい、でこれ今2のカードが出てきて合計の数が15になりました。はい、でまた さらにここから21に近づけるためにもう1枚引くか、さっきはここでやめておこう、ステイ、もういけないよ、ヒットヒット、おー、攻めますね。15から、はい、でこれで18になりました。3カードで18になりました。より21に近づいたのでもうより強い状態になります。なるほど。でさらにここからもう21に近づけるために引くか、もうここで勝負、18でそのままいくか、ステイ、はい、18で勝負。はい、でこちらも同じことです。今11ですね。11、はい、ヒット、11から
21人です。これでちょっとめちゃくちゃ強い。すごい21人ぴったり。やった、すごい。そしてでは言います。皆さんのカードが、アクションし終わりましたら、ディーラーの方が、カードを引いていきます、はい。でディーラーの方制約がございまして、なんと、17以上になるまで引き続けなければいけない。へえ、はい。なのでそのままルーリング知ってもらって、こうカードが出てくる感じです。はい、では参ります。ディーラーが今10の番ですね。10から18、はい、これで17以上になったのでストップ。はい、で、こちらの、ディーラーのカードとお客様のカードを、当てがします。なるほど。それに21に近い方が10本で、負けている方は取られてしまう。うわ、あ、そういうことなんだ。結局、ディーラーさんよりも高い、そうですね、21に近い高いのやらなきゃいけないけど、勝負はここで起きているってことです。そうですね。うわ、そういうことなんだ。うわ、当たりとももらえないんだ。まあ、基本的にはこことここの勝負です。あ、全部もらえる。そうですね、はい。もらえるんだ。これが19だったらもらえそうです。19だったらもらえそうか、低いのか。今、こちらが21で買ってますね。はい、こちらが今18ですね。同点。同じ数字だった場合はこれ引き分けになります。ってことは？はい。っていうのはこれはかけてるものがすぐ戻っている。あ、じゃあ失わない。そうですね。何もない。よかった。よかった。なのでこちらが21なんで、もうより18より強い数字。やったわ。チップが。あ、いっぱいもらえる。なんかいっぱいかけた気がした。はい。え？おお。ではこれデモなので。チップ。あ、でもらえる。じゃあチップが返す。はい。はい。という形でゲームが進んでいく。うわ、デモだったんだ、これ。惜しい。デモだったの。やられたなぁ。という形でゲームが進行していきます。はい。はい、では、自分のチップを使って、では、早速、プレイしていきましょう。お願いします。お願いします。うん。お好きなところにかけていただいて大丈夫なんですけど、一人で2つ使っても大丈夫ですし。何個も使っても、黒いところに乗せて、2つってことは、ここで21出してまして、こっちで18とかで、どっちもディーラー戦に戦ったらもらえるってこと。どっちもまあ、より多くかけた方がもらえる額が大きくなる。ただ、取られる可能性も40と20、はい、40ってじゃあ100にしてみようかな。おー、いい。はい、マンスのレッド、こちらでもうレッド締め切ります。ブラックジャックなんですけれども、本当はめちゃくちゃ強いやるんですけど、10と21で一発でこう2枚で、21が完成するとブラックジャックって役になって、はい、もうほぼ負けることがないんです。ただディーラーの側にエースが出てしまって、そしてこっちがちょっとブラックジャックになってしまう可能性があるので、まだ分からない。で、じゃあこちらにちょっとエースが出てきた場合ですね、まだちょっとブラックジャックのお客さんにちょっと、まあ、お伺いすることがあるんですけど、はい、まあ、本来でしたらこちら、普通に勝った場合は、まあ、当倍、今40かけてるんですけど、4つは、まあ、普通に勝ったら40倍で、ブラックジャックだった場合は 1.5 倍でなんてことチップがもらえます。じゃあ多くもらえるってことですか。はい、多くもらえるんですけれども、ちょっとこっちがエースだった時だったのみの場合、イーブンマネーって言って、当倍でもこのまま勝負を終わらすことができます。で、今そうですね、21なんで、もうこのまま、21、まあ、1.5 倍はもらえないんですけど、まあ、このまま40ドルもらって勝負をする。こっちから、笑顔のカード以外だったらブラックジャックではないんで、まあ、そちらの場合、そうだった場合は、1.5 倍で相手が収まっていきます。2択です。1.5 倍もらえます。はい、そのままでもできます。で、こちらですね、他のか、ところなんですけども、こちらインシュランス、保険をかけることができます。これ、今エースのカードってめちゃくちゃ強いカードで、10のカードが出ればもうブラックジャックになってしまって、そのまま終わってしまって、で、今かけているのがちょっとそのまま取られてしまう可能性があるので、保険をかけることができます。なるほど。で、保険がですね、こちらをかけている額の半額を、こちらにお支払いいただければ、もしこちらがブラックジャックになってしまった場合でも、そのまま自分の掛け金が全部入っているということになります。こちら、2位の保険になりますので、
まあ、お好きなところに、まあ、ブラックジャックになりそうだなって思ったらかけていただくという感じ。かけません。かけません。かけません。全部かけない。はい。かけません。じゃあそしたら、普通に先ほど通り、はい、一緒で今日は試合練習しましょう。はい。で、いったらこちらが13ですね。なんだっけ、はい、切った。13から23になります。終わった。こちらで、さすが23オーバー。もうダメだ。13になります。ヒットいきます。13から23になります。ちょっと同じじゃん。でも義士はこっちの方が、あ、ちょっとこっちかけた方がいい。本命こっち。いける。16だよね。ヒット16から23。待って、めっちゃおもろい。数字ってさ、数字ですよね。数字いくつまであるんでしたっけ。まあ、普通のトランプと同じで、13、ペン、ジャック、クイーン、キングまで、それ13枚のカードがあるんだ。まあ、普通のトランプ使ってる、13枚かける、それぞれ、スペード、ダイヤ、クラブ、これ、はい、この一つの山に、はい、まあ、6セット分入ってます。普通ですが、まあ、ババ抜きとかですけど、6のセットが6セット分入ってます。なるほど。で、危険ですね。そうそう、10のカードが基本的に割合が多くなってるので、まあ、ちょっと10のカード出やすく。やばいじゃん。じゃあ、なんかあんまり金属ヒットしない方がいい時もある。もあるですね。あ、そうなんだ。まあ、そことの、こう、まあ、そうですね、まあ、兼ね合い。わかりました。はい、もう潔く一勝負分けます。で、どうする、こちらが今ブラックジャックなので、ね、じゃあこちらのカードをオープンしていきます。くるな、スピロップします。くるな、Sから14、15ですね。こちら、A11 と A4 のカード、あ、でもまだ17になる。で、なんですけれども、今こちらもブラックジャックという状態なんで、じゃあこちら、もう価値が確定した状態なので、そこのままゲーム終了。やばい、しゃー、1.5倍だよ。やばー、ちょっと金持ちになって、ちょっと金持ちになった。すごい、40ドルとおまけの20ドル。わー、ありがとうございます。やったーい、すごいね。やったい、めっちゃすごいじゃん。やっぱこういうのでハマっちゃうんですよね。気持ちよくなっちゃった。気持ちよくなっちゃう。なんかつらってなる。楽しい。さて、私もその感覚欲しいな。する？え、そういうことか。まだ続くの？続きます。はい。